ームスタート。ようこそエターナルウィングスへ。お買い上げありがとうございます。モードセレクト、シナリオモードだ。ようこそシナリオモードへ。ゲーム司会&進行役の新井みなみです。どうぞよろしく。この名前でいいですか？はい、登録完了です。それじゃ頑張ってね。誇り高きミニ四レーサー諸君、世界最速の座をかけて我がスクールが主催するレース大会に招待しよう。腕に自信のある者はぜひ参加してくれたまえ。さらなるミニ四駆発展のため諸君らの健闘を期待しているよ。はははははは。では知らねえだろ。違うね、それはリーダー。聞いて驚け。俺様はオーディンズの秘密兵器にして北欧、いやヨーロッパ最速の異名を取るぶっちぎりのニエミネン様だ。
多少違っててもぶっちぎりに早いから心配ないって。ソワルか。僕の名はホアンアル。よろしくアルよ。よく知ってるアルな。
すごいある。獲物？どうあるか？信じられない。ある。スコーピオン。その速さ、普通じゃない。ある。君は一体。ボルゾイ。手紙の送り主。あるか。乾杯。ある。はい、
セーブね。どこにセーブする？上書き。オッケー。はい、セーブ完了。オッケー。でもあんまり無理しちゃダメよ。あれ？君もレーサーかい？僕はジェイ。よろしくね。うん、よく知ってるね。随分詳しいね。どういう意味だい？エボリューション！
コーナーもストレートも歯が立たなかった。君は一体。ごめん、名前を聞いているわけじゃない。その速さ、とても普通のレーサーとは思えないよ。どうなってるのか秘密を知りたい。あんなレーサーがまだいるのか。はい、セーブね。どこも上書きだけといい。オッケー。はい、セーブ完了。オッケー。それじゃあゲームを再開するわね。雑魚か。ああ、雑魚の名前を聞いたところで大した得にもならねえからな。ほう。まあな。だが、こそこそ人のこと調べたぐらいで勝てると思わねえ方がいいぜ。雑魚が一発の口を聞くじゃねえか。なんだと？
んだと？てめえ。一体何しやがった？僕の名を知っているのか？それだけ知っていれば十分だよ。お前は？そっか、よろしくな。なんだお前、ずいぶん暗いな。レースは楽しくやった方がいいぜ。そんなに目ん玉釣り上げてたら疲れるぞ。それは逆だろ。レースを楽しめない奴は限界を超えて速くなれないと思うぜ。まあそんなことどうでもいいか。さっさと始めようぜ。僕も一応優勝を狙ってるんでな。
かなかった。大したもんだな。悔しいけど乾杯だよ。運だって実力のうちさ。仕方ない。これじゃあもう一度ガンブラスターも調整し直しだな。なんだ、任せた相手に聞くことなんかあるのか。変なこと聞くやつだな。別にコースさえあればグランプリに出なくてもマシンを速くすることなんていくらでもできるだろう。それに自分のマシンを速くするのは自分自身でやることだぜ。学校で誰かに教わるなんてまっぴらごめんさ。あとはさっきも言っただろ、楽しんでやってればマシンもそれに合わせて限界以上の走りをするって。ま、負けた僕が言うセリフじゃないけどな。あ、おい、聞いてんのか。いいさ、それよりまたレースしてくれよな。何ぶつくさ言ってんだい。誰だお前。どうして私の名前を知ってる。お前、ボルゾイのレーサーか。私のことを知っていてそういう態度を取れるなんていい度胸だ。バカかお前。実力かどうか知らないけど、ここまで勝ち上がってこれるだけのレーサーがボルゾイの S クラスごとき目指してどうするんだ。あんなところにいて本当に速くなれると思ってるのか。お前の他にボルゾイのレーサーが一人でも勝ち上がってきてたか。まあいいさ。それでもお前が胸を張ってボルゾイのレーサーだって言いたいんなら勝手にしな。どっちにしても私はお前を倒すだけだからね。覚悟しな。
ここまで来て。何が言いたい？別にお世辞なんか聞きたくないよ。はっきり言って、お前ほどのレーサーなら S クラスのトップなんかあっという間に駆け上がっちまうよ。本当にもっと速くなりたいならよく考えるんだね。お前、名前は？悔しいけど今回は見逃してやる。でも次に会った時に、お前がまだボルゾイのレーサーなら勝つのは私だよ。僕の知らないレーサーがここまで来るとは思っていなかったな。そんなことないさ。僕の名はセイバレツ。君の名は？っていうのか。よろしくね。え？うん。もちろん。ああ、それに今ここにいる君がそうじゃないのかい？僕も一つ聞いていいかい？そんなレーサーとして当たり前のことを聞いてどうするんだい？
く。すごい、まだ僕の知らないところにこんなすごいレイさんがいるなんて。え？そうだね、でもやっぱりすごいよ。だってこんなに早いライバルがまた一人増えたんだよ。そうさ、負けたのは確かに悔しいけど、君みたいなすごいレーサーと出会えたんだからね。やっぱり半分は嬉しいかな。うん、でも君とはまたレースできるだろ。別にレースの勝敗だけが大事なことってわけじゃないさ。こうやって知らない強い相手と出会って夢中になってレースできるってのもレーサーにとってすっごく楽しいことだからね。それに次は勝つぞって目標を持ってワクワクできるなんて素晴らしいじゃないか。うん、本当はちょっと負け惜しみも入ってるけどね。あれ、どうかしたかい？もちろん、この借りはちゃんと返すよ。はい、セーブね。上書きだけどいい？オッケー。はい、セーブ完了。それじゃあゲームを再開するわね。よく来たな。中に入るがよい。では他のレーサー諸君も呼ぶとしようか。我がスクールの記念すべきセレモニーにな。やはり私の目に狂いはなかったな。よく来た。お前の走り、この目で見させてもらった。素晴らしい活躍ぶりであったぞ。これで我がスクールの野望もまた一歩前進した。我がスクールの名が全世界に知れ渡る日もそう遠くはない。よくやってくれた。そうか、ここまでのレースは楽しめたが、こちらも同時に貴重な研究を進めることができた。今回の大会は大成功であったよ。いかにも、今大会で参加した全レーサーの走行データを取らせてもらった。究極のマシンを創造する我が研究のためにな。特にお前の活躍のおかげで我が研究もいよいよ完成を迎えることができた。礼を言うぞ。約束通り S クラス入りを許可しよう。それに今回の私は非常に気分が良い。他に何か希望があれば特別聞いてやるぞ。何なりと言うが良い。どうした？何？
ここまでのレースで多少天狗になったが、まあいいだろう。我がスクールの偉大さをその目でしかと確かめるがよいわ。なんだと？我が究極のマシンはなぜ？我がスクールを裏切るぜ。仕方がない、止めやせん。だが裏切り者をそのままにしておくというのも他の生徒に示しがつかないのでな。記念すべきセレモニーがお前のおかげで台無しになってしまった。これでここももう用済みだ。愚か者め、この会場もろともどこへでも消えてしまうがよい。心配せずとも
他のレーサーも仲良く道連れにしてやる。予定が変わってしまったが、裏切り者のために用意した最後のフィナーレだ。せいぜい楽しむがよい。Thank you.